はい、黄金世代のことでございます。今日なんですけれども、ランクマでランクマでとかいきなり、はい、ランクマでデイリーミッションクリアしようとしたら、勝ち越しするまでひたすらやり続けるあるある、ないかな、ないのかな自分結構あれなんですよね。ランクマで夢玉回収して、さらにプラス1試合なんだろう、ポイント1個上げるまで結構やっちゃうんで、今日は辛かったな、やっぱり。いやー、やっぱり、今日はやっぱ辛かったな。スパスタ4の人たちはやっぱみんな強いっすね、やっぱり。すげえやっちゃった。ずっと引き、なんかね、なんかダメでしたね。翼入ってから、翼の潜在来てから絆が24になってだいぶ良くなってきてたんですけど、まだちょっとやっぱり練習が足りないかな、少しやっぱ練習していかないとダメかなと思います。はい、日々、磨いていかないとなと思ったんですけども、というわけで今日は週末の雑談というところなんですが、週末の雑談を始める前にちょっと飲みすぎちゃったかな、なんか頭クラクラしますそれでちょっと声とかいろいろ変だったら申し訳ないです。ちょっとだいぶ飲みすぎた感じが今ありますね。はい、すいません。じゃあやっていきます。というわけで朝なんで爽やかにで、週末の雑談なんですけども、週末やると言っていました。意外とこれはどうなんだろう、好評なのかな、好評か好評じゃないかよくわからないですが、鼓動のグルメ第2弾行きたいなと思います。はい、というところで、今日はついに東京ですね、東京やっていきたいなと思います。で、今日は、東京なんですけども、季節柄というところもあるし、ちょっと知ってる人は知ってるかもしれないんですけど、今日は、東京の、京王線の、新宿区京王線の駅の初台にある、いつも自分はね、ランラン主家って言っちゃうんですけど、多分ランラン十夜なはずです。はい、すいません、はい、ランラン主家っていつも言うんじゃないですけど、ランラン十夜というよ、のというお名前の中華屋さんでございます。はい、で何をおすすめしたいかというと、ここの中華屋さんすっげー変わってて、もう安い、ご飯から高いご飯までめっちゃ揃ってる、なんか変わった中華屋さんなんですけど、はい、餃子ですね。はい、皆さん餃子好きですかね。自分はもうめっちゃ餃子好きなんで、餃子いろいろ食べたりしてるんですけど、もちろんあのね、羽根付きの有名なところとか名前出てこないけど、まあ自分たちがやる、オフ会でやる、よくこの放送を見ていただいている方で出てくる単語でいきますと、ハオアール出てくると思うんですけども、ハオアールの餃子も、確かに本当に美味しい。食べていただいたね、オフ会とかいろいろね、お知り合いになった方で食べていただいた方で、美味しくないとか普通とかっていう人は一人もいなくて、やっぱり来られるとみんなね、餃子必ず頼んでいただけるので、ハオワールの餃子は間違いなくうまいです。はい、ただ、ハオワールの餃子とはまたちょっと別の視点で美味しい餃子があって、もうちょっとね、大きめなんですよ、大ぶりの餃子なんですけど、めちゃめちゃジューシーで、もうちょっと野菜系好きとか、宇都宮系の餃子が好きとかっていう人だとちょっとまた違うんですけど、非常に肉厚で美味しい餃子ですね。はい、初台にある、駅からもうほんとすぐです、駅から1分くらいのところですね。はい、ランランジュヤめちゃうまいですね。はい、ここはもう餃子がうまいんですけども、中華全般的に美味しいんですが、いろいろ好みあると思うんですけど、自分は一押しは餃子です。はい、でなんでここを紹介したかと言いますと、ここのお店、東京でもそんなに数多くないと思うんですが、この時期から始まっていく、上海ガニが食べれるお店なんですよね。はい、上海ガニね、なんか最近ね、上海ガニと日本のなんとかの川の、ね、カニが、ね、同じような味っていうような感じで言ってましたけど、そう、ランランジュイヤに関しては上海ガニがちょうどこの季節始まっていくので、酔っ払いガニだったり虫ガニだったり、上海ガニがね、好きな人とかにはぜひおすすめしたいお店です。はい、自分そんなにね、カニが、大きく得
意なわけではないんですが、ね、季節柄せっかくなので、毎年ここの時期は予約して、行くようにはしています、はい、もしね上海ガニ好きな人とか餃子好きな人とかであれば、ぜひ一度訪れていただいて見ていただければいいなと思います。はい、で、ガチなカニが好きな人で東京でもし、余裕があれば、まあこれはちょっとこっちはリンクは貼らないですけど、代官山にある三章っていうお店があるはずなんですよね。でそこは鳥取の郷土料理のお店なんですけど、この時期からはカニが始まっているはずなので、ぜひここはでも正直高いので本当になんかお祝いとかで行くような感じじゃないかなと思うんですけど、ガチなカニが好きな人とかであれば、鳥取の山椒をぜひ行ってみていただければなと思います。はい、で今日は餃子の回なんですけども、まあやっぱりねベタなのは、亀戸餃子とかね東京だとあると思うんですけども、亀戸餃子、ね、弱点がですねお米がないんですよね。もうひたすらお酒と餃子だけなんで、はい、亀戸餃子の亀戸、皆さん知ってるかな、どうなんだろう、わかんないですけど、まあ、勝手に今日亀戸を喋っていこう。はい、ランランジュンヤは、まあ、とりあえず餃子好きな人だったら一回行ってみてほしいっていうところで今日終わっていきます。はい、で、そう亀戸に関しては亀戸餃子が有名だと思うんですけど、その隣にある、青木のホルモンっていうところがあって、実は、もうお店閉めてしまったんですけども、その隣にあった名前なんつったっけな、忘れちゃったな、はい、とんかつ屋さんがあったんですよ。そこのとんかつ屋さんで丸太っていうヒレをもうそのまま揚げた、ヒレの丸横綱とんかつっていうのがあったんですけど、もうそこのとんかつが自分は好きで好きでしょうがなくて、もう足しげく通ってましたね。はい、まあでもね、亀戸は明治通りからちょっと外れた一本側の亀戸餃子側だったり、青木のホルモンだって、まあホルモンね好きな人とかだとね有名なんでご存知かなと思うんですけど、あの辺とかは本当に美味しいお店多いので、その裏のねちょっともうちょっと青木のホルモンと亀戸餃子の間に通りがあるパチンコ屋さんがあって、その反対側は T 字路になってると思うんですけども、そこを進んでいくと焼肉屋さんがありますので、そこの焼肉屋さんのスーパーホルモンっていうのも意外と美味しかったような感じだと思います。はい、というわけで、今日の鼓動のグルメは餃子だったんですけども、ご紹介したお店は初台というところで、もし新宿とかに行く会があって、今日ご飯食べようかなっていうところであれば、初台の方もしねちょっと電車一本乗らなきゃいけないですけど、よかったら行ってみてください。はい、というところで、まあ今いろいろねイベント来ていて、何来てんだっけ、今メインはこれですよね、ワールドチャレンジ。いや、ワールドチャレンジ結構今回5分の3というような形で、5分の2か、ステージラウンド3なんですけども、3回ミスってます。はい、まあ前回分かったのが、40分の25を達成すればいいっていうところだったので、どれくらいね自分が持ってるキャラクターの下の方から使ってって、どの辺で厳しくなるかっていうのをチェックしながら進めてる状況ですね。はい、極論でいくと、S85 へのシューターが、25人くらいいれば、まあ、20人くらいいればなんとかなるんじゃないかなっていう気はするしたんですけども、まあラウンド1に関してはやってみたら、やっぱり強襲系のシュート打てるね、シュナイダーとかあの辺のキャラクターでもなんとかなるなとか思って、宝箱系のキャラで、ラウンド1はクリアできるので、スタミナじゃないや、この、消費チケットをうまくやっていくっていう意味では、キャラクター大事にする意味では強襲のキャラクターとかを中心に組んでってもいいんじゃないかなと、あと初期キャラとかでもね全然いけるかなと思いました。はい、もちろん1点入ったら前見たかのシュートレンダーがねおすすめかなと思いますので、スタミナを抑える意味ではシュートレンダーおすすめかなと思います。はい、いやー、なんか今餃子の話したら餃子がすごい食べたくなったな。
いやね、ハオワールのね、去年忘年会とか新年会、あ、忘、まあ、忘年会は連盟でやったのか、新年会でね、あの、ご、皆さん集まっていただいて、あの時は50人、お店パンパンになるくらい集まっていただきましたけど、ああいうようなね、またあの、多くの方が集まってリアルなね、ノミニケーション。おっさんかな、ノミニケーションとか言ってやったらおっさんなのかな、今時。はい、まあね、今コロナ禍の状況でなかなか、集まって飲むっていうのは、もし何かあったらっていうところがすごいね、あの、自分の会がきっかけで、もし何かあったらがすごい、嫌なので、ちょっとね、この世の中の状況が少し落ち着くまでは、ちょっとオフ会、控えたいなと思うんですけども、まあ、それでも、ある程度そのコロナというものがどういうものになって、大衆的なところで認められていって、オフ会とか集会ができるような形で、あるならば、またオフ会とかね、定期的にやりたいなと思います。はい、やっぱりあの、皆さんとのリアルな、ね、コミュニケーション、お酒を酌み交わしながら飲むっていうのは非常に楽しいなと思いますし、また、どうだね、九州とか、どこかな、大阪、名古屋とか、移動で行った際には、あの、戦いのか、ね、知り合いのか、知ってる方とかとぜひね、ちょっと飲んでみたいなっていうのもあるんですけども、なかなかそういう環境にも今ねないので、早く環境良くなればいいなと思っております。はい、というわけで、ガーッと話しましたけども、鼓動のグルメ撮影できるかな、ちょっとランランジュウヤのカニと餃子は撮影ができたら撮影してみて、一回紹介をしてみたいなと思います。本当に美味しい。はい、よかったらぜひ、概要欄にはあの、食べログ貼っておきますので、やっていきます。はい、もし鼓動のグルメ、これ いけてんのかな、よくわかんないな。はい、このジャンルで都内、ジャンルで指定しちゃうと関東というか、まあ、東京メインになっちゃうんですけど、東京とか、このジャン、まあ、東京が多いですね、すいません。このジャンルでおすすめなお店ありますかとかっていうのがあれば、ぜひ、コメント欄もしくは DM いただければ、自分なりのところをご紹介したいなと思いますので、コメントいただければなと思います。はい、いや、餃子はね、でも逆にね、教えてほしいですね。皆さんホワイト餃子とか好きですか？はい、ホワイト餃子、まあ、巣鴨のホワイト餃子っていう選択肢もあるんですけども、やっぱり、そうですね、自分は、餃子はやっぱり、まあ、なんだかんだ言って、あの、王将、大阪王将じゃなくて普通の王将の餃子がめっちゃうまいんですけど、それを超えて、それ前まで、あの、ハオワール知るまではいろいろ言ったけど、やっぱり言って、大阪王将より普通の王将の餃子が自分はめちゃめちゃうまいなと思ってたんですよ。はい、で、それでハオワール、まあ、初代のランランジュヤが一番うまいなと思ってたんですけど、餃子食べてハオワールを知ってから、ハオワールめっちゃうめえなと思ったんですけど、まあ、ハオワールと二極を、自分の中で持っているのが、まあ、そうですね、ランランジュヤ、はい、行きたいですね。必ず餃子頼みます。はい、そして、ね、ホワイト餃子好きな人とかもいらっしゃると思いますし、まあ、あの、恵比寿とかの方にもいろいろいいお店あるんですけども、もし餃子が都内でここ美味しいよっていうお店ありましたら、ぜひご紹介ください。はい、あの、一風堂の一口餃子とかも好きですよ。はい、いろんなね、餃子ありますので。というわけで、いつもご視聴ありがとうございます。すいません、ほとんど翼の話をしてなかったんですけども、今週も、皆さん頑張って1週間過ごしていきましょう。というわけで